これは長岡京の時に先祖たちが仕組んだ仕掛けがあったんですけど、未完成になってたやつを最後仕上げをするという目的があった。よく YouTube とかで言うとなんか怪しい話いっぱいあります。確かにそういうのねあるかもしれん。だけどこういう希望もあるっていうことも一緒に考えてほしいんですよ。サムライトレーニングチャンネル、略してサムトレへようこそ。本日も土御門兼次通りよろしくお願いします。お願いします。11月22日ですね。こちらのサムライ開運法2025年版が、発売されます。通りおめでとうございます。ありがとうございます。こちらのキャンペーンもやっていますので、その詳細は概要欄からぜひご覧ください。本日のテーマはこれからの日本についてになります。お願いいたします。お願いします。どんな質問でしょうか。まず10月6日に長岡京で行われたご神事があると思うんですけど、改めてそのご神事は何のために行われたのか詳しく教えていただきたいんですが。まあいろんな流れからですね、まず長岡京でのご神事のお話が上がって、私が主催といいますかねではないんですけど、一つ一つこれ面白いですね。直前になっていくとこんな意味があったんだこんな意味があったんだって続いていくんです。当初は単純にそこでちょっと何か催しぐらいしてくださいっていう感じの軽い話から始まって、で連絡来るたびにですね、なんか実は神さんたくさん降りてくるらしいよとかいや実はこんな話になっているらしいよってどんどんこう情報が開示されていくっていうんですかね。で気がつけば43柱の神々を下ろすと43っていうこのね数がまた面白くて、僕何も言ってないでしょ。言ってないし、そうは大変やからそんな言いたくないなと思ってた。43って実はうちの神棚に祀ってる神さんの数とぴったり一緒なんですよ。で本当に向こうから先方で主催の方から持ってきて43柱と言ってきたけど、なんか思い当たるのありませんかって言ったら、いや思い当たるの何もうちの神さんの総数っていうね総柱ですよみたいなね全員降りてくるつもりみたいなね、そんな話です。ですから何をやったかと言いますと、その43柱かつて私たち関わった神様のまず総数の方、つまり全ての関わった神様が降りてくるという意思を示されたって変ですけど、というのがまず一つと、でこれは長岡京の時にちょっと先祖たちが仕組んだ仕掛けがあったんですけど、これが途中で私たちが外れたことによって未完成になってたやつを最後仕上げをするという一つ目的があった。つまり遷都の途中のままずっと保留になったまま、遷都平安京に行ってますから、その仕組みをちゃんと動かすこと。結果的にはもう一回遷都を、かつて遷都宣言したことをもう一回再度宣言して遷都、つまり都を変えた後また新しい都を作っていくっていう宣言に結果的になったんですね。だから意図したわけじゃないです。流れ的にそうなったんです。でその前にやはり偶然なのか京都御所にも僕もちょっと同行していて、でその日にかけて何か全部空いてるんですよ。普段なんか入ってないところがあってそこ全部拝観して、奥の奥まで全部入ったんですよ。そんな初めてですよね。だいたい普通は獅神殿の方が多いんですけど奥まで行って、しかもさらに本来非公開のところまで入られてぐるっと見ていった。だからそういうね京都に関する都に関する何かがねずっと働いてたなっていうのはすごい終わってから実感しましたね。ですからもう日本のやはり来年ねよく YouTube とかで言うとなんか怪しい話いっぱいあります。隕石やどんどん確かにそういうのねあるかもしれん。だけど、もう一個大事なのはこういう希望もあるっていうことも一緒に考えてほしいんですよ。全部悪い方悪い方いくでしょ。そうじゃなくて意識が大事やから遷都だからここの中でも一回区切りを入れて、次の新しい未来にも少しでも期待を持ってほしいなっていう、それがやっぱ10月6日に起きた宣言かなと思ってますね。この10月6日っていうのには何かこう意味はあるんですかね、日にち的には。呼ばれた日
呼ばれた日が、まあ、その日だった。また答えは出てくると思います。なんで10月6日って、まだちょっと僕の中ではちょっと分かってないです。ただあの日がなんだかんだちょうど空いてたし、ちょうどこうなってたしって都合が良かった日は確かです。だいたいそういう時何か意図があって、また答え明かしてくれてへん感じ。途中で気づくんです。そのおかげでさっき言った後から分かるって言ったら、最近ちょっと調べてるある方の話もやっぱりその長岡京の戦闘に関わった方って分かったんで、やっぱりこうやってつながっていくんかって、後付けです全部。後付け。はい。ちなみにその長岡京で行われたご神事を桃李が担った理由っていうのは？呼ばれたから。いや、長岡京の銭湯に関わったんです。あそこの場所に、否定って言いますか、長岡京を作るっていう時に関わったんです。だから風水で縄張りってこう線を引いてって一本一本縄を引いてって、こっちの方向こっちの方向こっちの方向っていうことをやったのが先祖なんですよ。だから関わった感じだから、その始末をしに行った感じ。ご先祖様が関わったから、その流れとしてちゃんとその子孫が始末してねっていう流れかなって呼ばれたかなと思ってます。なるほど。はい、呼ばれたから。呼ばれたからですね。はい。日本の首都がこう京都に移るというふうに言われてるんですけど、そのままこう東京ではダメなんですかね。どうでしょうね。意図があって、やっぱりその銭湯とかそういった都を変える、首都を変えるっていうところはやはり何かこう区切りを捨てたい。このうちにやってた栄えたものをもう一回新しく作り直すっていうのは戦闘した方がいいわけですよね。平安京に戦闘したのもその当時っていうのはいろんな災害やらこの病気、が流行ったんです。それで都はここは縁起が悪い場所じゃないかっていうところでもっといい土地を作ろう、もっと平安になる場所を作ろうっていうんで一回場所を廃棄して新しい場所に一気にして引っ越しする感じね。だってほら人も引っ越しするでしょ。しますね。仕事を変えよう思ったら、ついでは引っ越ししようで全然ついで関係ないやん。だけど引っ越した方が気持ちも全部切り替わる。それは国も一緒なんですよ。だから都を変えることで全部まっさらにする。その時に変なし人事とかね、なんかややこしい人も外せるし、大事な人入れ込めるしで理由がつきやすいんですよ。だから遷都することで全部入れ替える、新しく再生するっていう兆しになりやすいですね。これは風水の考え方ですね。新しい場所には新しい風水することで流れも気も変わるから発展しやすいとか、そういうことを求めてる、そんな感じです。はい。じゃあその始まりとしてその10月6日にそのご神事があったということですね。表上はそうよね。裏でいっぱいやってましたけど裏でいっぱいやってました。そのさず見えなかった世界から見える世界に最初に浮上したっていうかな、見せたのが10月6日。そうなんですね。1年2年ぐらい前からずっとやってるんですよ。それやっと浮上したっていうか公になった感じがあの瞬間。じゃあこれからもっとどんどんこう首都が京都にこう移っていくっていう流れに、それは見える方の世界だから、今の天皇陛下たち、あるいはその国の方々がどうするか最後は決まると思いますけど、気持ちって心の中では新しい時代を迎えようとしているっていう感覚で見ていただければと思いますね。京都に遷都するっていう話ね、昔からありましたけど、そういうところへの一つのご支援というかご助力といいますかね、助けになればって形で見ていただければいいと思いますね。実際はどうなさるかはもうその陛下方が決めると思いますので、今のところそこは私たちは触れない流れはこう作ってきましたっていう見せ場だと思いますね。今回のテーマはこれからの日本についてでした。サムライトレーニングチャンネルをご覧いただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録、グッドボタン、ベルマーク、シェア拡散よろしくお願いします。